後ろの短期勢は3番郡司浩平と4番山口健也といったまま残り2周切りました。4番山口健也が9番手から関東勢の直後へというところで一社番手を上げようとしていますが、先頭誘導員との距離が開いて5番新田雄大、前受けからそのまま先行となりそうですが、6番菊池がジャン杉の2センター仕掛ける。6番菊池、5番新田に対しては猛攻をかけてホームストレッチは関東勢スピードがいいか。しかし5番新田雄大、内懸命に応戦して先行争いになった。新田と菊池、その後2番佐藤慎太郎、天貝を下している。北日本勢優位に運んでいって、あとは7番交渉優作が6番手付近からのまくり上げです。佐藤慎太郎2度目の仕事は間に合いそうになりません。5番新田雄大先頭ですが、佐藤慎太郎外、7番交渉優作、さらに1番の増田優人、大外は4番山口金が広がっているが、古性優作がゴールイン。7番古性優作、1番松浦裕二。赤番のホームに入りました。関東勢増木と平原に並びかけて6番小松崎、小松崎の抑えを突っ張って4番増木が主導権取り、近畿勢も変わらずに3、4番手、3番古性と8番山田、そして5番郡司浩平、隊列よどみなく流れまして7番の松浦が切り替えて6番手展開。6番小松崎は出直しの7番手、北日本勢を突っ張って関東勢の先行、4番増木と2番平原、そしてもう一度進撃してくる6番小松崎、かましてきまして4番増木に再び襲いかかってきました。しかしペースアップで4番増木匠、横を見ながら合わせ切っていきます。平原が仕事を狙ってきて北日本勢は外浮いているが、9番佐藤慎太郎が降りてきて3番の古書に絡む。1番森沢太志も乗じてきて後方から5番郡司浩平がまくってくる。200を切りました。このタイミングで3番古書優作が関東勢に切り込んできている。3番古書の裁き、8番山田がついてきて近畿勢、その後は9番佐藤慎太郎が内から追い込んでくる。先頭3番古書優作連勝降臨。2着8番の山田久典。決勝入りへ7番松本隆治、そして4番小倉隆二、8番岩本俊介、古軍奮闘で四国勢の上昇は7番松本隆治動きましたが、5番新山恭平レーススタイル貫き通して突っ張り先行。しかし襲いかかる松本と小倉、四国両者先行争いは新山恭平、松本隆治。残り1周半で北日本勢踏み立ちました。5番新山、松本交代して4番手の外側、1番古性優作出るスペースあるかどうかですが、残り1周切りました。北日本5番新山の先行、2番佐藤慎太郎番手、6番成田3番手6番の成田和也、あとは1番古性優作4番手内々閉じ込められながらですが、後方から8番岩本俊介もまくりを放ってくる。 G1 初決勝へ8番岩本のまくりですが、中段4番手から合わせた1番古性のまくりを追い込み、北日本勢を捉える勢い。新山佐藤慎太郎、古性優作が今日も突き抜けて3連勝降臨。2着は9番南修司か、2番佐藤慎太郎か。9番郡司浩平、現在7番手から持ち出して3連勝がかかる2番和田健太郎のマーク、8番川端智之は追いません。残り2周難関勢前に立って1番増木も外からすかさず進出。増木と諸橋関東勢前で動いた難関勢、9番郡司は3番手ました。5番三谷隆起は一旦後ろを警戒の5番手展開。先頭1番増木、抑えて4番諸橋と関東両者ですが、すかさず三谷隆起の強行、3番手追い上げてきて9番郡司浩平の位置を奪う。5番三谷が3番手、9番郡司浩平入られましたが、山田久典は連結外れている。6番渡辺和成が8番手からの強攻策、6番渡辺和成、1番増木匠の先行を北日本勢が捉える。4番諸橋が飛びつきながら3番森沢に絡むが乗り越えた北日本両者、そして立て直しながら5番の三谷、もう一度内から4番諸橋、2番手を奪い返す。さらに内から9番の郡司浩平と2番の和田健太郎が今日も追い込んでくる。和田健太郎だ、ゴールイン。2着接戦、4番諸橋か、外から8番川端智之。犬伏松浦の外へ車を並べてきました。前受けは中部近畿、3番寺崎浩平、9番浅井浩太。残り2周回、
関東勢は北日本勢の後ろ乗り換えていきまして、6番天貝は現在4番手付近の外、1番犬伏8番手仕掛けようとしているが、先攻め関東勢天貝平原で出て残り1周半、しかしジャンで犬伏が上昇し、先行体制は天貝と犬伏力比べになりましたが、外1番の犬伏天貝のダッシュ、2番平原遅れを取っていますが、さあ中四国2人犬伏と松浦、天貝が3番手から2番手飛びついて松浦の位置を狙ってくる、平原コートはこの時5番手バックストレッチに入りまして、3番寺崎が中段まくりを放ってくる、天貝はいっぱい、中四国勢を肉薄する3番寺崎、そして2番の平原、さらに後ろから8番小松崎太一がものすごい足で追い込んでくる、前は3番寺崎か松浦、外から小松崎、渡辺幸徳、3人広がっていく、降臨、8番小松崎か7番渡辺幸徳か、誘導との距離をはけて8番の小松崎太一、福島勢前受けから犬伏、さらには中段交渉の動きを警戒しているように感じられますが、まだ後方動きありません。小松崎、そして佐藤慎太郎、渡辺幸徳、福島勢の前受けの状態続きまして、ジャンマイバックは仕掛けるか、2番犬伏がですが、ペースが上がっていきます。福島勢小松崎の先行となって残り1周半、勝負権3番故障4番手犬伏、7番手からさあかましてくる、4コーナーは諸橋が外れた、短期で2番の犬伏修也、ものすごい勢いで上がっていきました。残り1周回、福島勢の先行小松崎、そして2番の犬伏修也が4番手から3番手超えられるかどうか、合わせる3番故障優作200を切りました。そして大外から6番の川端智之がさあまくって迫ってくる、大阪勢故障優作、そして1番の佐藤慎太郎が7番の宮を止めたが、後方で落車がありました。3番故障優作だ、故障優作先頭合輪、2着1番の佐藤慎太郎、その後は5番の渡辺幸徳、